こんにちは。8年間も悩んできた汗の悩みをたった5日で解消した、田中さんに勧めたマニュアルを公開しようと思います。そのマニュアルの名は、久保田式ターセ症改善7日間プログラムと言います。このマニュアルのメリットは4つあります。メリット1、誰でも自宅で簡単、ターセ症の改善に理解できないような難しい知識や実行困難な方法は一切必要ありません。通院や入院、痛みを伴う治療も必要なし。あなたは自宅でただマニュアルに従ってステップバイステップで進めていくだけで OK。1日数自由分で実践できるので忙しい人にも安心です。メリット2、安全に根本から改善。副作用があったり、後遺症が残るような危険で、体に負担をかけるような治療法ではありません。体に害のない優しい方法で根本から悩みの根を断ち切ります。メリット3、費用がかからない。高額な医療器具や手の届かないような高級な材料、薬品、製品を使用する方法ではありません。この改善法に特別な費用は一切かかりません。病院やクリニックでかかる治療費、手術費、入院費、薬師炉、毎日のケア用品など、本来、数十万もかかる、様々な費用を節約することができます。メリット4、短期間で改善。この方法のすごいところは、すぐに効果を身をもって実感できるところです。若干の個人差はありますが、早ければ数日、遅くても2週間もあれば、症状の改善を体験していただくことができると思います。ターセ症の根本原因にアプローチするので、平均1週間というスピード解決が可能なのです。このマニュアルの制作者は、ターセ症アドバイザーの久保田先生です。久保田先生ご自身も、以前は、重度のターセ症に悩んでいたと言います。ターセ症を改善するために、医療機関を訪ね、また、様々な方法を調査し、試したそうです。そして、試行錯誤の上、ターセ症を根本から改善する方法を発見し、ついに感知されたのです。ご自身の体験をもとに、ターセ症で悩む人たちに、マンツーマンで指導を開始し、オリジナルの改善術を改良、完成させました。結果、久保田先生に指導を受けた人のほぼ全員が、ターセ症をあっさりと治してしまったと言います。久保田先生曰く、項にはびこる間違った方法をやり続けていることが、ターセ症を改善できない一番の原因なのだそうです。一時しのぎの治療法がターセをさらにひどくさせているという皮肉な現実。一方、久保田式は原因の根本を突き止め、ターセ症の元から安全に改善する方法です。しかも必要なのは、たったの4ステップ、STEP1、自分のターセ症のタイプと原因を突き止める。STEP2、原因別の3つの方法でターセ症を元から改善。STEP3、1日10分、汗をコントロールするトレーニング。STEP4、週に数回ある食材を摂取する。このマニュアルを完成させるにおいて、久保田先生は、とにかく、誰でも、簡単に、取り組めて、長く、続けられるように、こだわったそうです。このプログラムに取り組んだ人は、ターセ症が改善されるのはもちろんのこと、さらには、体臭の悩みが解消した、肌荒れ、不揮出物がなくなった、体が軽くなった、などの喜びの報告も後を絶たないのだとか。これは、体に負担をかけない方法で、ターセ症の根本原因を取り除き、心身ともに健康になった証拠だと言えます。今なら、無料特典として、ターセ症にとっても、その他すべての心身の病や、不調の原因とも言われている、ストレスを、日々の生活で溜め込まないようにする方法を、伝授してくれる、特別レポートももらえます。
さらに今なら、このプログラムを実践した感想を送ると、キャッシュバックをしてくれるキャンペーンも実施中なんだそうです。私が今日まで動画配信にて、いろいろな話をしてきたのは、あなたに、汗の悩みを解決して、人生をもっと楽しんでほしいと思ったからです。この数日間で、お伝えした方法を実践していただけば、少しずつ着実に体質改善することができると思います。しかし、汗に悩んでいるときは、一刻も早くこの苦しみから抜け出したいと思うはずです。今日、たった今、この瞬間が辛いのです。あなたには短期間で解決する方法が必要だと思い、このマニュアルをご紹介しました。私は、このマニュアルに出会うまで、少し遠回りをしてしまいましたが、あなたは、昨日お話しした田中さんのように、スピーディーに悩みを解決してください。きっと、満足していただけると確信しています。ぜひ、今すぐ、あなた自身の目でご確認ください。